こんにちは、ジャムコーチです。アンティークコイン投資を極めるのコーナーです。今日のお題ですね、金持ちがレーザーを売って山火事になったハワイの火事の陰謀論ということで、一つ目、山火事がレーザー光線の武器によって発生したという話が X（旧ツイッター）や TikTok などで拡散。二つ目、灰になった土地を購入、リゾート開発し大金を儲けようとする裕福な人々が DEW 指向性エネルギー兵器を使って攻撃した。3つ目、今後は AI 合成、AI 動画などで様々なデマが拡散する可能性が高い。4つ目、何も考えずに拡散してしまうとやばい人と思われるので本当に気をつけた方がいい。ということで4つのテーマで話をしていきます。まあこれ、私もちょっと旧 Twitter ですね、X で出回ってる動画を見ました。で、まあそのネタが今回のテーマです。で、1つ目ですね、山火事がレーザー光線の武器によって発生したという話が出回ってると。で、動画になっていて、こうレーザーのビームがこう地面に当たってその家が燃える様とか、垂直に光が落ちているような動画が拡散されていました。でも明らかに合成されてるなっていうのが一目見てわかる、まあ、映画のようなものだというふうに見えました。で、もう最初に見た時にもう明らかに違和感と、もうそのネタ自体が違和感なので、本当にそのようなことが起きたと思っている人と面白がって拡散している人にこうパッキリと分かれていて、まあ、ただネタが非常に強いので広がっているなというふうに思いました。で、普通に考えてですね、普通に考えてそんな派手なレーザーなど撃つはずがないので、もうこの時点で違和感ですね。もうそんなレーザー兵器なんて、普通に見たことがないと、映画の中でしか見たことがないようなものが、実際の火事につながるなんていうことはもうないので、そのようなレベルの、動画が拡散されているという状況です。2つ目、灰になった土地を購入し、リゾート開発してお金を儲けようとする裕福な人たちが、この DEW と呼ばれる指向性エネルギー兵器を使ってで攻撃したというふうに、これも噂がついていると。で、そもそもですね、そもそも金持ちはそんな犯罪を犯してまで目立つ方法は取らないと。で、もう思考する能力がもうないのかなっていう感じで、その思考に至ってしまうということがですね。で、DEW をちょっとだけ調べると、まあ、基本的には目に見えないものというふうに言われていると。あと、軍事兵器だとしたら軍人の中で噂になってしまう。もちろん広めたら罪になるから、本当に軍事兵器だとしたら軍からは何も出てこないはずなんですが、まあそうは言ってもバレてしまうのが今の世の中なので、まあそのようなものがないという感じ。で、もう一つ、民間のものがもしこれがあったとすればですね、民間でそのようなレーザー兵器みたいなものがあれば、もうこれ国家安全保障の大変大きな脅威になると。アメリカのですね、アメリカの国家安全保障の大きな脅威になるので、必ず見つけ出してそこを突き止めるというふうになるはずという感じです。なのでここまで見ていっても、もうもともと合成された動画であるっていうのが見え見えで、レーザー兵器としての、そのようなものはこの世に出回っていないっていうことと、軍用だろうが民間だろうが、そのようなものを使って本当に火が起きるようなものであればすぐにバレてしまうという感じです。3つ目、今後は AI 合成、 AI 動画などで様々なデマが拡散する可能性が高いと。で、まあ、今回のは非常に分かりやすい合成動画だったと思うんですね。ただこれが政治家が、もしくは思想家などが、何か自分じゃない人が話をしている動画がこれから簡単に作れる時代になっており、現実と嘘のこの境界線が曖昧になっていくというふうに思います。まあ、今 AI 工事ですね、私もヘイジェンというサイトで自分の AI アバターを使って、アフレコですね、音声だけで喋って、その AI 動画、 この手も動かさないんで、このように普通に喋っている状態の動画が僕の中にもあるんですが、これもヘイジェンも今実は進化していて、自分が喋った日本語をちょっと間違ってたっぽいんですけど、英語に変換して動画にしてくれるもうサービスが始まっています。
石山の声を英語にして喋る内容の動画がもうできるようになってました。今だと1分ぐらいの動画しか作れないんですが、そのように自動翻訳しながら外国語にすることもできるようになってきているので、まあ、このように人が喋っているものがフェイクになっていく可能性というのは非常に高いかなというふうに思います。4つ目、何も考えずに拡散してしまうとやばい人と思われるので本当に気をつけた方がいいということで、まあこれ面白がって拡散しているとしても何かコメント大体書くんですね、そこに自分がシェアするときに、その時に本物の陰謀論者だと思われてしまう可能性が非常に高いので、今回のようなものですね、もう山火事で家もたくさん焼けて人もたくさん亡くなっているものを誰かが金儲けのためにレーザーで焼いたみたいなことを出すと、まあ、人格疑われてしまうので、この陰謀論的なことを拡散するのは本当に気をつけた方がいいかなという感じです。で、まとめに行く前にですね、でもう一つ、片やですねトランプ元大統領がこれから来年の大統領選挙に出るにあたって選挙演説期間中に裁判みたいな、呼ばれて喋ったりするんだと思うんですが、がたくさん起きるみたいな話が出始めてきたんですね。で、もう陰謀論者はトランプさんが大好きって言った時に、この陰謀論者を貶めるためにわざわざフェイクニュースを作っていく可能性がこれからさらに高くなるのかなっていうふうに思いました。なので陰謀論者とトランプさんを紐付けてもう全てフェイクだっていうふうにこれから半年ぐらいかけて様々なものを持っていく可能性もあるので、このあたりもこれから起きていくフェイクニュースみたいなものをチェックしていった方がいいかなという感じです。で、そろそろまとめですね。まあ、これはヤフーニュースに出ていたものを自分なりに、まあ、ちょっとアレンジして喋ってるわけなんですが、もう明らかにもう合成です。もう映画の世界で、あれを見て違和感を感じない方がやばいというのが私の意見です。で、あとその話の紐付けがリゾート開発してお金を儲けようとしている人たちがいるとかっていうことがもうすでに全然そのお金儲けとかと全くレベルが違うという感じです。お金儲けっていうのは株式で儲けるのはお金儲けだというふうに私自身は思っているので、わざわざそんな物理的なものを開発して売るなどということを金持ちは考えないです。ちなみに考えない。なのでその2つですね、もう明らかにフェイク動画、金持ちの思考形態はそんなものではないと。で、さらにこれから AI 動画、特に人が出てくるものですね、でデマが拡散する可能性が高いので、本物の話なのかデマの話なのかっていうのをもう逐一チェックしていかないと、いつものように大衆はですね集合意識に持ってかれてしまうので、ここ気をつけた方がいいかなというふうに思います。本日の動画ためになった、面白かったという人はぜひいいね、高評価をしていただければと思います。コメント欄にはですね、動画のご質問とかご感想いただければありがたいと思います。このチャンネルでアンティークコイン投資でお金を増やす、守るということに対して基本的に喋ってます。ぜひチャンネル登録していただければと思います。まあ、それ以外にも今日のように陰謀論みたいなものとか、様々なネタで喋ってますので、ぜひチャンネル登録していただければと思います。動画の最後に QR コード概要欄に URL、 LINE 上でアットマークゴールドコインと打ちますと私が発行している LINE に登録することができます。週1回ニュースレター発行しているのと動画1本ついてまして、動画見た人にですね30分間 Zoom でオンラインで個別相談っていうのは水曜と日曜日にやってます。アンティークコイン投資でお金を増やしたい人、特に守りたい人ですね、最近問い合わせも多いので興味がある人はですね Zoom の個別相談に申し込んでいただければと思います。本日の動画のご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。